彼、この大国主の神の宮に音、やそ神ましき、しかれども皆、国は大国主の神のさりまつりき、さりまつりしゆえは、そのやそ神をのもうのも、稲葉のやばみ姫を呼ばは無の心ありて、共に稲葉に行きてるときに、大なむじの神の袋を放せ、共人としていて行き、ここに枝の先に至りけるときに、赤肌なるうさぎ伏せり、やそかに、そのうさぎに言いけらく、今しせんは、この牛を編み、風の服に当たりて、高山の尾の絵に伏してよという。